先日駆け取れたうなぎ筒を4月8日、午前6時に揚げに来ました。16本かけまして、うなぎが入るかどうかやってみます。揚げてみます。どうも入ってないようですね。もう入りません、入りませんです。餌はどうですか。見てみましょう。餌はたくさん入ってますね。ね、ちょっと今のところ寒いんですよね。まあ、デウナギを狙ったわけなんですが、入れませんでした。だいぶ鯉が卵を産んでます。まあ、ここの言葉でよりでるっていうんですが、すごく卵を産んでるみたいですね。入りませんね。入れないです。残念ながら入ります。いや、歯を折れてしまいました。この状態でいくと、もうそんなやばいです。もうぐるっとかけていきましょう。入りません。食用がいるもん、お金上がるようになりましたね。これで4本です。4本目。
はい、入りません。残念です。入りました。入りました。入りました。いや、入りました。はい、入りました。なかなかいいうなぎですね。なかなかいいうなぎです。はい、なかなか太いですね。太いですね。という何が入りました。はい、入りましたね。なかなか言えないんです。なるほどね。あら、脱ぎちゃってましたね。脱ぎちゃってました。わーわー、もう濃い濃いの卵が、入ってます。入ってましたよ。入ってました。入りました。まあまあないですね。入りました。入りました。錦鯉です。入りました。はっはっはっは。こうやって。ここです。はい、入りました。はい、入りました。入りましたね。で、うなぎです。まあまあ、まあまあってことですね。天然うなぎ。うわ、濃い。あ、濃い、濃い、濃いです。濃い。うわ、濃いね、この近くで。よりでます。うわ、大きい濃いだね。うわ、大きい。あららららら、あら、すごい。今日は16本か、16本で2匹リュウナギが取れました。はい、どうもご視聴ありがとうございました。